ご視聴ありがとうございます。かずやんです。2025年も本当にたくさんの旅館に訪れて、なんと12軒も温泉旅館を動画にしていました。そこで全12軒の中から食事が神レベルだった旅館を厳選。私なりのランキングになりますが、トップ5をご紹介します。旅の楽しみはやっぱりお食事ですよね。ただ今回は好みが出やすいカニメインの旅館はあえて対象外とさせていただきました。どのお宿も本当に素晴らしかったので、正直かなり悩みました。朝食も夕食も最高に美味しい旅館ばかりでしたからね。その中でも特に感動した5つの美食宿を厳選しましたので、皆さんの次の旅館選びの参考になれば嬉しいです。それではお待たせいたしました。食事で選ぶ究極の美食宿ランキング、まずは第5位の発表です。第5位にランクインしたのは小ごと温泉の木漏れ日さん。ここは何といっても近江牛のステーキです。見てください、この鮮やかで美しいお肉を。やっぱりブランド牛は旨味が段違いですね。そして感動したのがこの味噌バター鍋。味噌とバターのコクが本当に最高でした。当チャンネルの代名詞利き酒セットもあるのが嬉しかったです。朝食は素敵な和食膳に加え、セルフサービスも充実なので、いろんな飲み物があるのもありがたかったです。近江牛の味が忘れられず、第5位に選ばせていただきました。第4位は皆生温泉の雪坊白泉さんです。特選懐石だけあって、とにかく魅力的なお料理ばかり。日本海の海の幸や大山の山の幸が見事に融合した夕食です。メインは希少な鳥取和牛と言われるオレイン55。オレイン酸含有率 55% 以上を意味していて、とろける脂の甘み。やっぱりお肉が食べたくなりますよね。優しい塩麹が特徴の大山鶏のお鍋はさっぱりと美味しく、締めに出てきた赤貝の釜飯も思わずうなるほど絶品でした。ゲゲゲの芋焼酎も面白いですよね。朝食には珍しい豆乳と長ネギをすりおろした鍋や9種類の野菜で作るスムージーなど、まさに体にしみる味。朝夕のバランスの良さが第4位の決め手でした。ランキングもいよいよ中盤の第3位は白浜温泉の浜千鳥の湯海舟さんです。ここの夕食はまずはインパクトがすごくて、見てください、この紀州が誇る海の幸の巨大な船盛り。画面に収まりきらないぐらい圧巻の迫力です。まさに海の宝石箱だと思いました。和歌山で有名な伊勢エビも味噌仕立てのお鍋で食べられて、フグの唐揚げまで出てくるという豪快さ。そりゃ利き酒セットも頼んじゃいますよね。朝食は和食か洋食のメインを選べる半ビュッフェ形式。どちらのメインも美味しいので迷う選択肢ですね。サラダやデザートなどはビュッフェスタイルで自由に楽しめ、共通デザートの紀州梅卵パンプティングは最高でした。すべてが圧倒的な物量と美味しさに第3位です。そして第2位は玉造温泉の白石屋さんです。ここはもう海と山の幸が見事なエンターテイメントでした。夕食のメインは高級魚のどぐろを1匹丸々。朴葉に包まれた香りや風味がまさに職人技でした。さらに鹿児島黒毛和牛のステーキも絶品で、この美しい断面が味のすべてを物語っています。
そのステーキに合うワインの飲み比べセットを注文したり、日本酒の利き酒セットまであり、お酒の種類がデパートです。もう何を飲めばいいか迷ってしまうレベルですね。極めつけはこの和洋折衷の豪華朝食ビュッフェ。名物のフレンチトーストはふわふわ食感で美味しくて、島根といえばしじみのお味噌汁は間違いなし。珍しいイカスミ黒カレーも食べられるのが素敵でした。朝から食べ過ぎ注意報な朝食ビュッフェの品数と、お酒と合う夕食のお料理に満足で文句なしの第2位です。そして輝かしい2025年栄光の第1位は湯の花温泉の湯の花月屋さんです。ここの京料理はもはや芸術と言ってもいいレベルだと思います。どれもこれも今まで見たことのない創作料理の数々。一つ一つが繊細で全てが至高の一品だと思いました。こちらの京都肉の沢煮鍋はお出汁がとても上品で、お肉が口の中でふわっととろけます。その味がオリジナル吟醸酒との相性も最高でした。どれも少し濃いめの味付けがちょうどよくてお酒が進みました。お料理によってはお皿まで温められているのも感動です。朝食は花籠に盛られたおばんざいから和の美しさを感じ、見た目だけでなくお味もとても美味しかったです。しかもマー油鍋という朝から珍しい小鍋もあり、どのお料理も丁寧に作られているように感じました。完成度の高いお料理、そして美しさまで含めて文句なしに最高と思う美食宿で堂々の第1位でした。究極の美食宿ランキングトップ5はいかがだったでしょうか。はっきり言って順位をつけるのは心苦しいほど、どの旅館も本当に素晴らしかったです。今回ご紹介した旅館の URL はすべて説明欄に記載しています。気になった旅館があればチェックしてみてくださいね。私はここに行ったなどのコメントをぜひぜひお待ちしています。高評価とチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。この動画が皆様の旅館選びの参考になれば幸いです。